ます、みゆさんの、息子さんのことで占いをさせていただいてます。これはアカシックレコード情報バンクという宇宙に全ての情報を司る倉庫、図書館があると言われてます。そこから情報を引っ張ってくるタロットカードです。で、皆様の貴重なさってるカードとは違いますけど、毎回お手ができますので、それを見ながらトータル的に占っていきたいと思います。では、様の息子様が今トータルを持ってらっしゃいますけど、いろんなご心配をお持ちなので、この先苦労を乗り越えて仕事をやっていけるかどうかお聞きいたしましょう。でもやっぱり毎回思うけど、彼はすごいいいもの持ってるのね。でそれがこれが出たらなんかそうそうそうこれ過去なんですけど、もう大丈夫ですよ。またね、もう一度ね、ちゃんと立ち直れる。過去がもうどんなに波乱万丈じゃないけど、いろいろあったかっていうのがもうここにね現れてきてます。本当に過去は彼が大失敗もやらかしてるし、不安と恐怖でいっぱい持ちながらで、たくさんの友達からも全部離れなきゃいけないようなことが起きて、でもそれでもちゃんと見守ってくれてる人がいるんです。常に見守って方向をちゃんと指示するっていうか指導するっていう人がちゃんといるんだけど、ただそのことを聞けない状態に過去がありました。でそれでもなんとかやりたいと思いながらも、ただそれがうまくいかないっていう過去が、それは多分彼のなんかいろんな辛い体験とか弱さとかいろんなものがあったと思います。で去年の過去までは本当に辛い思いで過去は来てます。でも今はね、とってもねいい状態に、ね、戻ってきてます。もうワールドの、ね、最高カードが出てるんですよ現在は。で彼はやはり過去を振り返りながらすごい反省もしてるし、ただ今はとても幸せな自分のやっぱ道を見つけようとしてるし、立ち直らなきゃいけないという気持ちも十分持ってます。で塔が立ってます。でこの塔が立つというのは立ち直ったり健康になったり組織が成り立つとかいろんな意味のその啓示があるんですけど、彼が仕事がうまくいきますかっていうことでいくと非常にいい形になって、また建物も出てますので、あるその今まで働いてたような仕事の中で多くの人を楽しませながらもう一度再起できると思います。しかもとってもいい形でできるし、今時点が辛かった過去を見ながらも今僕は幸せだなってとっても感じてます。でちゃんとね見守ってくれてる人がいるんですよ。いつも社長のいつもね言ってくれてるその方が常にね反発してます。彼はずっと反発してるけど常にね見てくれて指導してくれてますんで、そういうことに対して申し訳ないと思ったりで、やっぱりこれ水商売を表してるんですけど、やっぱりそういった中でやっぱりこの世界の中で彼は
ぱり自分を見出すことができます。で辛い思いもあるけれども、やはりこの世界で彼はいろんなものを勉強して辛さもたくさん味わったけど、今とっても幸せを感じてるのと、それと未来はやはりちゃんと私前回も見せてもらった時、大成功するってやっぱ出たんだね。だからやっぱ彼は仕事をしながら何かね、やっぱチャンスをつかんだり自分で得るものをちゃんとして、大成功って前も出たことがあるんですけど、ちゃんとできます。心配しなくても大丈夫。ただ過去は本当に大変やったけども、過去のことはもう全て彼もとっても反省してるし、ただもう自分でいた世界の中で指導者もいて心配してくれてる人もいて、いろいろ反発もしてきたけど、やはり収まるところに収まって、今も過去を振り返りながら本当に頑張ろうっていう、今はとっても自分自身も落ち着いてます。で多分母親のこと、おじいちゃんが亡くなったこと、いろんなことを踏まえて自分がちゃんとしなきゃいけないで、その中で自分の幸せをとっても今は感じてると思います。だから息子さんのことは心配しなくていい。もう親の心配はね尽きなくもうどんどん広がっていくけど、もうこっちがもうキリがない。そう、キリがないし、もうね心配ってもう尽きないし、どんどん不安は広がっていくけど、でも親の不安が広がるほど子供さんは弱くないし、で父や息子さんは大丈夫です。ちゃんと立ち直っていきます。ホームレスかなんか7000円あるから、いえ大丈夫、ちゃんとね、もうね、もうだから骨にもう一回骨が出てたらさ、もうな違う、だから骨が出てたこともあったぐらい、去年はもう最悪の状態です。あれはね、もう13番の逆っていうのは最低最悪の状態の、その状態を去年は彼はもう地獄みたいな感じで見てきてます。だけどその中でやはりちゃんと指導してくれる素晴らしい周りにやはり社長さんがかなり厳しいけれどもちゃんと指導してくれてるので、ご飯を食べに行くとは言われたから、嘘は言わんと思うんですよね。だけどね、そこがもうちゃんと出ても、そしてやっぱいろいろ指導するって言って聞かせるっていうか、そういう方がおられるんで、もう心配ないし必ず成功します。大丈夫。自分を立ち直らせて、で体も健康になっていくし、とにかく心配することはないです。大丈夫です。よかった。ほったらかして私も楽しみにしておきます。もうね、過去はね大変やったっていうのもカードが物語ってた。もう本当に過去はね地獄を見て、私も地獄を見とってね、親も地獄を見てね、全部やったから。